麦です。何か知らないけど、この白い箱の上、とっても気持ちよくて、いつも登るの。でも、いつも怒られちゃう。立つとピッて音がするの。猫に乗ってほしくないならこんなとこ置いちゃいけないよね。物の上って味方するからとっても好きだな。マミーに怒られるから降りようかな。後ろでピッて言った。ちゃんと降りると麦偉いでしょ。ほら褒めて。言うこと聞けるお利口さんなの。何撮ってるの？ちょっと撮れる気分じゃなかったんだけどね。ペロ。なんかちょっと今日違う。なんで夜美味しくないんだ。なんか行こう。やっぱちょっと違うんだな。誰だお前。今ちょっと構ってほしい気分じゃないの。触らないでくれる？ちょっと今日気分じゃないの。近寄らないで。声とか嫌われるんだからね。だってそんなんだからマミ嫌われるんだよ。このふかふかのカーペッ